族長評議会の土地調整、森の秩序を裁く声、暗黒の時代、乱れた農地と獣道を鎮めたのは族長たちの合議であったと伝えられる。焼き畑の火入れも大獣の狩猟も彼らの許しなく行えば祖霊の怒りを招くと恐れられた。評議会は土を占い、芽吹きかを口ずさみ、森の均衡を図ったという。豊穣が訪れれば族長の祝福とされ、失敗すれば禁忌の烙印が押された。やがて土地の分配は和平の契約ともなり、森と谷を結ぶ聖なる裁定と信じられた。今もその場には焚き火とともに祖霊のささやきが響いているのだと。